いいところで一撃決まったなという感じ。もう真夏の奇跡です。まあワンポイントあの三日の後ろがこう。そうですね。なんか、はい、結構冷静にはなんかホームもあまり切り踏んでいくと新田になんか合わせられてまでだし、ギリギリまでなんかこうスーッと回しながら行って一緒に圧力踏み直して一緒にもうかけてしかなかったんで、まさにもう奇跡の1回にはまった感じですね本当に。これいいところで。いやもうあれもう1回やれても無理ですもん。はい、本当に。新田雄大が相手だと、はい、なかなか決められないし。それはもう。はい、そうですね、いいとこで出て、いいとこで出るようになった感じですかね、なんかこう、まあ、流れが、ちょっとこの大きい舞台に戻ってきたな、そうですね、まあ、流れが向いてるときは、こういうもんかもしれないし、うんうん、明日も一撃、何があるかというのは楽しみです、そうですね、もう、はい、まあ、どっちしろ僕のスタイル上なんで、うん、まあ、まだ番組これからなんで、まあ、いつでも、ああいう感じで一発は。常に狙ってるんで、はい、お客さんも明日は本当買わないといけないなという感じになってるんですね。そうですね、新田の応援かなりあったんでちょっとあのかなり KY 的なKY 双方でしたよ明日本当にもう、はい、そうですね、大波乱しっかり大波乱もう一回もう一発、はい、いいメンバーになる、はい、そうですね、上がってるか、まあずっとこの今の調子なんでハマればまあこんな感じで出たんですけど、今日は特にいい感じで、やっぱなんか新田のことが行くとなんか元町違うなんか、うん、なんか久々になんか出ましたね、力がなんか。確かに一周手前ぐらいから外並走で9秒3で上がりたいのも、うん、そうですね、びっくりしましたね、なんかなんなんすかついに、はい、もう疲れぐらいしかもう取ってないぐらいなんですけどね、ずっと連戦できつかったね、レースが、まあなんか久々に大きいレースばっかり走ってたら少しちょっと気持ちの余裕が出てきましたかね、はい、なかなか松戸の奇跡をもう一発松戸の奇跡で頑張ります、はい。